たくあんボーイ。どうも、たくあんボーイです。本日は、上上がります。ピーン、ペヤング焼きそば極激辛ということで、ペヤング焼きそば極激辛を本日はいただきたいと思います。噂ではめちゃくちゃ辛いと聞いています。しかし僕は今までいろんな辛いものを食べてきました。負ける気はしません。ということで本日はペヤング焼きそば極激辛早食いしていきたいと思います。それでは皆さんお楽しみください。はい、それでは早速作っていきたいと思います。何も辛い匂いしねえんだけど。よっしゃ、火薬を入れてお湯を入れていきます。よっしゃー、お湯入りました。はい、それではこっからですね、3分待って作っていきたいと思います。お待ちください。極激辛からどんなもんなのか調べてみました。ペヤング焼きそばエンドっていうのが前あったじゃないですか、あの黒いパッケージの、覚えてますか。あれのまあ、3倍を誇るペヤング史上最強の激辛商品というものらしいんですけども、はい、泣けるほど辛い、究極の辛さをご堪能ください。楽しみですね、ペヤングさん。ということで、辛さが非常に強いため激辛が苦手な方、早食いなどはご遠慮くださいということなんですけども、体を張って挑戦していきたいと思います。はい、出来上がりました。で、ここにこのソースをかけていきたいと思います。あっかい、これを混ぜます。強烈な匂いがしてます。私少しビビっておりますが、絶対に負けねえ。水飲みます。それでは測っていきたいと思います。よーい、スタートです。いただきます。ごめんなさい、待って、え、こんなに、やっぱりもう動かないです。痛すぎて反対に、反対に歯が動かないです。本当に痛すぎて、もうこのまま、痛い、やばい、噛めないっす、噛めないっすよ、噛めねえよ、おいおいおい、うわうわうわ、はあ、ああ、
やばいです、本当にこれは。ずっとヘラをこうグーって挟まれてヘッて引っ張られてる感じですね。やば、唇赤っ。ごめんなさい、ちょっとチョコレート欲しいけど、もう少し頑張りますわ。待ってくれよ。チョコレートいいですか？ごめんなさい、本当にもう。わかりますか、この涙。友達から聞きました。マヨネーズ入れるといいって。卵入れるといいって。
あ、少しはいけますね。でももうわかんないですね。どうなってんのかわかんないですね。いや、本当にわかんないです。もう辛いのかどうかも。マジで久々にこんな泣きましたね。いや3倍だわ本当に。エンドの、3倍どころじゃないですよこれ。食べますよ。やばい、この後ライブなのに。これやばいな、トークできないかもしれないな、これ。やべ、震えてきたな。体中がうなってるよ。やめてくれって。しかしここで食べなきゃ、俺が食べなきゃ誰が食べるって言うんだよ。食べますよ僕は絶対に。何があってもな。完食です。12分17秒完食です。はい、ということでペヤング焼きそば、極激辛完食しました。ペヤングの激辛シリーズはスポーツです。もうどんなスポーツよりも疲れます。体力的にも精神的にも体内も全てが衰退していきます。これを食べた全ての人すごいですね。僕はチョコレートと卵も入れてマヨネーズも入れましたが死にそうです。途中呼吸できなくなりましたよ。いい経験になりました。開発者の皆さん、また新作待ってますよ。はい、それでは今回の動画見まして、やるじゃん、面白いじゃん、そう思っていただけたらぜひ高評価チャンネル登録をよろしくお願いします。それでは皆さん、さようなら、バイバーイ、イバイバー。僕はこれからライブです。タクンボーイ。